私が言う神話の目覚めってのは全方位なわけです。全方位ってのはに人間のこの生きる生きる生命力と言ってもいいわけですけど、生命力というのはいろんなものに相対して、ね、勝てる力というかさ、いうそういうものだと思ったらいい。だから例えば筋肉なんかもこれ生命力で、この筋肉がついた時にこれも持てるしあれも持てるし、だ悪い人から誰か愛する人を守ってあげることもできるしとかね、そういうことが、ね、いろんなものに使えて生かせれる。この生命っていうのはあらゆるものを生命力がつけば、あなたの見えないところも実は治す力があったり、生きる力が溢れてきたりするということです。小さな変化を大きく認めることです。小さな変化を大きく認める。やはり変化のすごい人は小さな変化を大きく認められる人です。だからなかなか変化を感じない人は人と比べたりして、変化があるのに自分が欲が深くてこんな大きな変化ないじゃ変化してないとかって平気で言っちゃう人は、変化してないっていうことで変化しないわけ。その言葉の力で変化してないわけ。そういうことです。